じゃあ、 先生のホームランの話だけでいいんですけど、正直、はい、どうでした？あの回先頭だったので、もうとにかく塁に出ることだけに集中して打席に入りました。それまでみんな表現は悪いけども、なんかみんな簡単に打ち上げちゃってるみたいな感じがあって、 そのあたりはそうならないようにみたいなのあった、はい、そうですね、まあ、1、2回打ち取られ方とか見て、まあ、自分なりに工夫して入ってはみました、で狙った通りの球が来たのか。さっき大工屋さんのホームランは来た球を打ったって言ったんですけど、狙い球あったんですか？いや、自分も狙ってなくて、とにかくもう来た球に食らいつこうって思って、食らいついた結果がホームランだったので、まあ良かったなって思ってます。そうですか、はい、はい、私は手応えは十分でしたか？はい、手応えは十分でしたか？いや、ちょっと詰まったかなっていう感じのはチェンジチェンジでインズバッと来たので、ちょっと詰まったかなって思ったんですけど、まあ、あとはもう気持ちとみんなの声援で入ってくれたと思ってます。後半連勝で持ってきたと思うんですけど、はい、チームの雰囲気は今どうでしょうか？今そうですね、チーム一丸となって目の前の試合に全員で挑めてるので、もうチームワークはバッチリだと思います。なんか今すごくチームの中でも絶好調なお一人だと聞いてるんですけど、その理由は？そうですね、もう勢いのままにもう自分やってみんなそれぞれやってきてることがあるので、まあ、それを信じてもうあとはやるだけだと気持ちを前面に出してやってる結果だと思ってます。長打とか何か変えたっていうことではないですか？いや、もう特に自分の持ち味はもう泥臭くなので、もう本当に来た球をしっかり叩く振り抜くっていうところにも集中してますね。そこまで何かをこうウエイトを頑張ったとかではないんですけど、まあ、やっぱそのウエイトの質っていうのを変えたことによって、まあ、少しこの筋肉量とかも増えたんで、まあ、みんなによく言ってもらいます。大きくなったねって。それはまあそういうところかなと思います。すみません、ちょっと試合とは関係ないことなんですけれども、妹さんが本津市原でピッチャーを、はい、されているということですが、渡辺選手にとって妹さんはどんな存在でしょうか？そうですね、本当に切磋琢磨している存在だなと思います。あの試合の前も、まあ、ちょっとお姉ちゃんなんでかっこつけて、今できることを精一杯やれと言った手前、応援に来てくれてたんで自分もちょっとこう自分はできることをと思ってやってました。そのぐらいお互いいい刺激をもらい合えるような存在ではあります。いや、素晴らしい姉妹愛ですね。いや、大好きです、妹。はい、可愛いですもんね。はい、本当に可愛いです。ありがとうございます。ありがとうございます。ダイヤモンドでは西地区東地区の上位チームが待ち構えているわけですけどね、はい、チャレンジャーとして一言お願いできれば。そうですね、もうここまで来ているので、1試合でも多く1日でも長くホンダのチームとして戦いたいと本当に強く思っているので、今のチームワークのまま勢いを止めることなく優勝に向かって頑張っていきたいなと思ってます。はい、ありがとうございます。では渡辺選手以上とありがとうございました。ありがとうございました。お疲れ様でした。